ゲストにお越しいただきました。先生どうぞ。はい、桐谷先生にもう一度ご登場いただきました。ありがとうございます。はい、桐谷先生本日は本当にありがとうございます。いや、私今日までこういうのがあるの知らなかったんで、うん、これからあの会員になって時々見るようにします。ありがとうございます。将棋ウォーズも株式上場したんですか？まだしてないですね。はい、はい、これからです。はい、楽しみですね。はい、楽しみですね。はい、そうですね。桐谷先生、携帯電話の方は見つかったでしょうか？いや、それは映画館閉まってるから、まあ明日問い合わせして、はい、明日映画館に取りに行くようになると思います。はい、見つかるといいですね。見つかるといいですね。はい、はい、そうですね。林社長、桐谷先生に何か伺いたいこととか、はい、伺いたいことですか？ありますか？そうですね、やっぱりここやっぱりこうすごい真面目な質問した方がいいかなとか今思っちゃったんですけど、やっぱり自転車早く漕ぐコツはありますか？噛みまくってますね。まあやっぱりあの普段からよく乗ってれば早くなるんじゃないかと思いますね。普段も割と立ち漕ぎされてるんですか？そうですね、結構立ち漕ぎはしますね。まあ、ただあの立ちこぎはやっぱりお子さんが真似しないようにね、はい、しないと事故を起こしてはいけないですから。そうですね。ちなみに長野の蔦屋も利用されたりするんですか？え、あの駅前に蔦屋があったりしますけど、ああいうのを見たりはあんまりしないですか？蔦屋っていうのは、CD や DVD を借りるところです。あの映画好きとお伺いしたんで、あんまり借りないですね。ただあの2年ぐらい前にあの60歳以上は毎日1本無料で借りられるっていうのがありましたんで、それはあの結構何十回か利用しましたね。はい、であのゲオっていうところ の、あの株主やってるんで、ゲオは半額で借りられるんで、まあ、あの1つ50円とか40円で借りられるんで、はい、たまにゲオでは借りてます。ライバルの方でしたね。すみません、ごめんなさい。全然大丈夫です。ちょうど、ね、はい、中の昨日行ったばっかだったんで。そうですか、はいはい、ありがとうございます。はい、小平先生から、はい、以上にいかがでしょうか？何か、いや、そうですね、いや、もうこの調子でもっとテレビに出てあの人気者になっていただきたいという僕への面ですけど、やっぱりあのプロになった頃はやっぱりその先生の師匠である増田さんの孫弟子だよねって言われる機会が多かったんですけど、最近はもうどっちかというともう増田先生もまあちょっとわからない方も増えてきたと思うんで、あの桐谷さんの弟子ですかって言われる機会も増えましたしね、すごいまあ弟子としては嬉しいことですね。はい、今後の桐谷先生の活躍も、はい、みんな楽しみということですね。はい、本当に本日ありがとうございます。最後に皆様にお知らせです。まず将棋ウォーズのテレビ番組、将棋ウォーズカップ芸能人最強決定戦が4月26日土曜日夕方4時から BS 富士で放送されます。ぜひそちらも皆さんご視聴ください。はい、はい、そして5月10日土曜日に将棋ウォーズのアプリを使った将棋大会、リアル将棋ウォーズが開催されます。あ、どうもです。これあのですね、JTB さん企画なんですよね。はい、でうちはもうちょっと協力するっていう感じなんですけれども、うん、あのリアルの将棋ウォーズ選手権っていうのを開催されるそうです。はい、すごいですね。はい、東陽町ホテルイースト21、はい、東京、はい、史上初1000名によるスマートフォンでの対局、はい、ゲストのプロ棋士も登場予定みたいな感じなんですけどね。あ、僕こんなに人集まるのかなって正直思ってるんですよ。うん、これはみんなホテルに来て、はい、スマホとかで対局するってことですか？スマホでこんな感じで対戦するような、対面してお互い機械でやるって感じですか？はい、そうですね、対面して機械でやるっていうすごいシュールな感じなんですけど、まあ、なかなか、いやすごいね、これぜひ、まあ、1000人集まったらすごいですよね。すごいと思いますね。まあ、あの700人、まあ、何百人以上か、まあ、多分700人ぐらいだったんですかね。それ集まったらなんか開催されるということで、まあ、もしご興味ある方いましたら、まあ、東京でやりますので遊びに来てくださいという感じです。はい、はい、プロ参加していいんですか？プロですよね。あのやめておいた方がいいですね。ありがとうございます。はい、はい、じゃあ桐谷先生、明日のご予定はどのようにお過ごしですか？はい、まあ、明日は平日なんで、まああのお昼頃起きてちょっとあのインターネットで株を見るぐらいですかね。ゆっくり過ごされる。そうですね、それと、まあ、夕方はスポーツクラブ行きますので、はい、また自転車に乗って行かれるんですね。はい、ということで、はい、桐谷先生も本日は本当にありがとうございました。番組は以上になります。長い間お付き合いくださりありがとうございました。次の将棋ウォーズタイトル戦でお会いしましょう。本日は本当にありがとうございました。はい、ありがとうございました。